よし、じゃあ今年の初キャンプ乾杯。乾杯。食べ。うん、うまい。これ何と何刺身？アジ。アジ。160円。160円。安い。一匹。アジの円軸。生姜あるよ。生姜もやる？どっちでも。これわさび。で、これブリ。これ600、昨日700円だったのに今日650円だった。結構お皿1個ずつにしよう。食べちゃおうかね。うまっ。おいしい？うまっ。来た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 。ブリしゃぶ？ああ、そっか、そういうことか。ポン酢は忘れたけど。うん。ちなみに、この下の妻はまーちゃんが作ったの。そうね。すげえじね？ゃん。すげえじこれ下へあれでね。在庫あったと思って下に何か引こうと思ってありがとう。下に何か引こうと思ってさ。ゃん。うん。在庫あったな。いいですか？下に。いただきまーす。肉崩さなかったでしょ。え？お肉崩さなかった。崩したよ。うん。パラッパラにしたよ。おいしい。いただきます。うまっ。ヘルシー鍋って感じ。いらんね。あ、生姜うめえ。え？やっぱ生姜で食った方がうめえ。私？間違いない。アジ？イワシが80円で売ってたんだ。後で見たら。そう。イワシにすればよかった。80円です。味が。腹持ってくね。なめろうにしちゃおうかなと思ったね。最初。うん。でもこんな安いんじゃここで刺身買おう。刺身食べたいとき。ね。
そうだな。これうずらめっちゃうまいよ。うずらの行方。昨日食べた。まーちゃんの妻。ちょっとしおれてる。しゃぶしゃぶ。しゃぶしゃぶ。ちょっとやりすぎた。やるいた。どっかに1個だけうずらの卵が入ってる。うん。いただきます。見えてる？うん。あさり麺もちもちだね。おいしい？あ、発見しちゃった。うん、まあ食べ。鍋の時のラーメンこれがいいな。
ちょっとうめえな。韓国の麺